り吐いて、そこで止まれ。生きておられたか。愛子殿は、愛子殿はいずこに。道場に。だが行ってはならねえ。この通りだ。たとえ何人束になろうと拙者を止めることはできぬ。たことがあるの。この手でその傷を負わせ、己が生き絶えたのを見届けたはずじゃ。この村は我を墓に留め置きたくないようだの。あの女が最後まで呼んでおったのはお前の中。我がその苦しみを終わらせてやるまでな。調和を乱したお前など取るに足らぬ。戯れはもうよい。海へ行け。愛子、案ずることはございません。傷は不幸ございますが、私がついております。賊どもは逃げました。大事はございません。ひとまずは皆が待っておりますので、まだまだすべきことがございます。愛子、そなたなしには皆何もできぬ。拙者もしかり。私もでございます。我々はどちらかが欠けてもいけませぬ。愛子、生きておったか。愛子、待て。
アイコ、まことにそなたであるか。アイコ、どこへ行く。身に覚えのない地なれど、どこか気懐かしくある。汚らわしい、汚らわしい。肌焼ける。この血は朽ちておる。教えてくれぬか。これは幻か。すべて何も炎、戦があった。そして何が。思い出してたらオラが助けてやるから、この檻を開けてくれ。開けろ今すぐに。開けろ。うしうし。下がれ。どうしたというのだ。くわぁ、わしもじゃ。姿を消しまった。また汚れなし、生き物。はい、わしはお前などにやられん。この者のけども、自らを蝕んでおるようじゃ。もし、わしがおやすらめ。どう。アイコ、待て。待つのじゃ。馴染みのない顔。気安く振る舞うでない、人殺しか。思い違いでござろう。拙者は斬られるべき者にのみ刀を抜いたまでじゃ。そのようなたわごとをよくも軽々と。誇りはないのか、鬼め。待て、くさばれ。Ah!
この橋は崩れぬだろうか。役立たずの無気の目、頭を下げや。ひれ伏せと言ったのじゃ、わしに屈すや。刀を抜くなかれ。拙者も武士道を志す者。ほらを引くな。お前は罪なき者どもの血を浴びておる。拙者が多くの者を黄泉に送ったは事実。されど罪なき者は一人もおらぬ。頼む、今誰も死ぬことはない。拙者は皆が村で斬られるのを見た。それでもお主は和平を口にするか。誇りなき化け物め。この者どもは拙者を村を荒らした悪党どもと思い違えておる。拙者が相手した輩であろう。
拙者の言い分は聞いてもらえぬだろうが、お主を傷つけるつもりは毛頭ござらん。一度は図られた身、二度はない賊よ。頼む。拙者もお主と同様に嘆いておる。敵は同じである。共に力を合わせようぞ。化け物、貴様は全てを奪った。拙者のうち同志、誇りまでも。お主は思い違えて。今よく分かった。貴様の死のみが拙者の思いに幕を引く。この湖は泳ぐには深く冷たい。わら神のようにおろそかな筏であるが、こと足りよう。殿、されどお主が斬られたのを上川村で見たはず。そなたが生きておると知っておれば。お主、我らを見捨てよって我らを朽ち果てさせたのじゃ。拙者はまやかされたのじゃ。多くの者が亡くなった。お主が名誉ばかりを欲したからじゃ。そうではない。拙者は奴を止めようと。お主は誓いを破ったのじゃ。一体何が起きたのじゃ。この汚れた血はお主に何をしたというのじゃ。で、わしのじゃ、わしのじゃ。いや、わしのじゃ。わしの、いや、わしの。
お願いだ、そいつを入れんだくれ。戸を塞げ。塞ぐだけでは止められない。誰か来る。やっと。全て食っちまった。腹が減りすぎておったんじゃ。ではお主もこの地のものだ。わしのようにここにおる全てのもののように。少し高く登れば。月に淡い光が差しておる。わしらからこれより何をするというか、もう十分なくしておる。何のことじゃ。橋だ。もはやわしらは帰ることはできぬ。拙者の重みにも耐えられぬなら、そなたの重みにも耐えられまい。他に戻る道はないのか。道なし。
切な痛みだ。汚らわしい、汚らわしい。死にまって全て食っちまった。私は、頼む、戻ってくれ。アイコ、待て、待つのじゃ。アイコ、待て。私は何をしたのじゃ。どうか許しておくれ。ご自分を責めることなどございませぬ。あなた様は静寂をお持ちくださいました。私はそれまではおののくことしかできずにおりました。私は黄泉の者となり申した。しかと受け入れたのです。拙者は遅すぎたのじゃ。そなたをあのような鬼の手にかけさせてしまおうとは。されど拙者もここにおる。そなたのそばで静寂と共に。私もそうしていたく存じます。されど叶いませぬ。今しばしあの人殺しは今も生きております。カゲロウを止めなければさらなる命が奪われることでしょう。黄泉の深みがあなた様を呼んでおられます。そこで斧が道をお選びください。乗れカゲロウ、代償は非常に大きゅうございます。奴は全てを奪った。必ずやカゲロウ目をひれ伏させ叶わぬ命乞いをさせるのじゃ。あなた様がそうおっしゃるならば、落ちる道も戻る道、そなたにもう一度会うことは叶うか。一度だけ、もしくは
パワーに。